田部です、今日はですね、壁使った自主練をいくつか紹介しようかなと思います。まずは基本的なのはインサイドでまずここをね蹴って跳ね返ったのを止めるですよね。止める。ね、できればこの上をまっすぐ蹴ること。ね、これ考えないといけない。ね、まっすぐこの上をなぞるように蹴れますかと。これはもう基本的な練習。で、この時にちゃんと止める。まずこれですよね。これを、ね、左足もやりたいんですよ。だからまずこれは自分だったら右足10回だったら左足は逆の方の足っていうんですよね。逆足は、20回これで蹴って止める。ちょっとねここねちょっと今日風当ててるけどね、難しいね。久々にやるとまっすぐっていうのが意外と難しい。ここねまっすぐ足振るよってね、まずはそういった練習をやってって。で次です、今日一番やりたいのは何なのかっていうと、こういった練習でやりたいのが、壁使ってやりたいのが、まっすぐもらったら横向くじゃんね、横を向く、パスもらって横向こう、で蹴れますかと、この練習ですね。パスもらって横向くよ、で蹴れるって、これ今ちょっと蹴れないですよね。だからこういった部分をできるってね、試合さながらでこれすぐ蹴れますかっていうね、この臨場感を持って壁当てできるかどうかってすごく重要ね。トンね、ちょっとスピード上げてもいいしね、自分の加減次第ですよね。でこの時にちゃんと姿勢はどうですかって、ね、前向ける、前向けますか、前向けますかって、ね、こういった部分まずねできんのかなっていうのは一人でできるでしょう。もっとレベル上げるとここをね、前に前に行こう、この練習ですね。パスもらって前に一発で前向けるって、この練習もう一回いきますね。ここで前に一人でやるインサイドのトラップ、まあ普通のシンプルな対面パスと横からの90度、それとあとはターンという形、やってみました。この3つの練習ね、ぜひね試しにやってみてもらえると、コロナで外出れない、自粛だなんだって言ってもできるんじゃないかなと思います。ということでチャンネル登録お願いします。